大に関わる人や取り組みにスポットを当てる公益パーソン。今回は東北公益文化大学の政策コースの学びを紹介します。今年度から公益大は経営、政策、地域福祉、国際教養、観光まちづくりという5つの専門コースに再編されました。公務員志望者も多いという政策コースの学びの特徴とは。既存の経済学部でしたら経済学に関して深くスペシャリストとしての専門性っていうものを身につけていくんだというように思うんですね。だけれども公益大学の学びに関しては多様な幅広い学び、それジェネラリストっていうように呼んでるんですけども、ジェネラリスト的な学びっていうものを目指しております。特に私政策コースに所属しておりまして、政策コースでは経済学とか法学とか政治学の社会科学の諸領域に関しまして、基礎理論をじっくりと学ぶっていうことで、幅広い教養的な学びを通じて、学生さんたちには社会の仕組みを理解してもらうと、そして、政策を学ぶ上で必要な正義の価値観とか公平性の価値観っていうものを身につけてもらいたいな。人口が東北の中で最も少ない秋田県と山形県の農業率が1位、2位を占めていることが分かります。高齢化率と関係があるのではないかっていうのが A グループの仮説で、公益大は地域課題と向き合う学びに力を入れています。大学生活が始まりました。緊張もするけど大丈夫、元気にやってます。新しい友達ができました。とっても明るくて面白い子です。この前海に向かって、私大物になるだって。